どうもこんにちは。現在バングラデシュでサッカー選手します飯田晃大です。こっちに来て、2ヶ月半くらいが経ったんですけど、今日は、自分の誕生日ということで、12月6日が自分の誕生日で、29歳になりました。これから練習行って、夜は、バングラデシュにある日本食料理屋、自分まだ行ったことないんですけど、今日夜そこ行ってっていう1日を動画に撮っていこうと思うので、最後まで見ていただけたら嬉しいです。これから練習行ってこようと思います。練習場到着しました。現在の気温は19度ぐらいなんですけど、バングラデシュもうそろそろ冬が来るっていうことで、すごい過ごしやすい天気が続いています。なんだ、It's time for training. Today my birthday. Today is your birthday. Happy birthday, my brother. Thank you. Tumare gompa. Muy tumare gompa. No. Muy tumare gompa. Muy tumare gompa. Yeah. What does that mean? Money.আমি তোমাকে ভালোবাসি। What's that mean? না, どういうこと？イクバルバイ。ああ、OK。বন্ধু, বন্ধু。Happy birthday, Khudai. Oh, thank you. Happy birthday to you. Oh, thank you. アイスバス入ってます。エシモン、グッド、エイ、マイブロダー、ハッピーバンドラブ、エイ、エイ、バイヤー、バイヤー、バイヤー、キャモナツ、バイヤー、キャモナツ、バロアスティ、バロアスティ、Let me know how are you? Yeah, I'm fine. Oh, okay.ではこれからウーバー乗って日本食レストラン行ってこようと思います。本当は CNG っていう、こっちのバイクとゲージ一緒になったみたいなやつ乗っていこうと思ったんですけど、それがなかなか捕まらなかったんで、車で向かおうと思います。これから向かうところ30分ぐらいかかるんですけど、こっちウーバー安いんで、30分ぐらい乗っても200円、300円ぐらいで、これまでいたオーストラリア、アメリカとかだと30分乗ってウーバーその値段っていうのは考えられないんですけど、こっちはウーバー安いんで移動しやすいですし、すごく助かります。今グルシャンってところにいるんですけど、こういう感じのちょっとした綺麗な街みたいなところもバングラデシュにはあって、来る前とかはなかなかこういう情報を見つけることはできなかったんですけど、来てみると意外と、こういうところがあったりして住みやすいなと来てからは思ったりしてます。今到着しました。めっちゃ日本の和の感じがあってめっちゃいいですね。いやー、久々の来てから2ヶ月半ぶりの日本食、めっちゃ楽しいです。餃子セット、チキン南蛮セットが絶対うまいやん。お客さんもほとんど日本人の方ですし、で、料理作ってる方も日本人の方らしいので、そういうところでもうめちゃくちゃ楽しみですし、このバングラデシュでもこう日本の感じを味わえるっていうのはすごい落ち着きますね。めちゃくちゃなんかすごく嬉しいです。なんかほっとします。やらかした、マジでやらかした。醤油ラーメンの餃子セットと天ぷら頼んだんですけど、家系ラーメンあった家系ラーメンあった、マジミスった。家系ラーメン頼んでよかった来ました。いや、めっちゃうまそう、やばい、うまそうすぎる、やばい、ラーメンこんな輝いとったっけ。いただきました。いや、もうめちゃめちゃ美味しかったです。
ら来ますよ。カステラ来ますよ。いやもうめちゃめちゃ美味しかったですね。あの久々日本食を食べたから美味しかったとかじゃなく、もうクオリティがめちゃめちゃ高かったです。めっちゃ美味しかったです。また近々来ようと思います。はい、ということで帰宅して、まあ、今回はバングラデシュで迎えた誕生日の1日を動画に撮っていきました。まあ、チームがこんな感じで花束もいただいて、幸せな29歳の誕生日を迎えることができました。今まだリーグが始まってなくて、まあ、その影響としては5年に一度の選挙が今ちょうどあって、まあ、ちょっと南の方とか行くと、結構暴動で、バスがなんか200台以上燃やされたりとか、そういうことも起きたりしてて、まあ、そういういろんな影響もあったりで、そのリーグがいつ始まるかっていうのがまだ明確にはなってないんですけど、まあ、うまくいけば今月中、それかもしかしたら1月の下旬ぐらいになるかっていうところであるんですけど、リーグがいつ始まるかわからないとか、もうこの東南アジアとか、まあ、あとはこのバングラデシュリーグならではなんじゃないかなと思います。まあ、自分もまだ今年バングラデシュ初なんで詳しくはちょっとわかんないんですけど、やっぱ東南アジアの方とかでは結構リーグがいつ始まるかわかんないとか、そういうのはよくあることなんじゃないかなと思います。まあ、このバングラデシュまだ来て2ヶ月半なんですけど、もう話したいこといっぱいあるくらいいろんな出来事が起こってはいるんですけど、まあ、それはリーグ終わったタイミングか、まあ、またなんか落ち着いたタイミングで話そうとは思うんですけど、今回その日本食レストラン行ったんですけど、めちゃめちゃ美味しくて本当に、で家系ラーメンがあるということやったんで、これまでアメリカとか、メルボルンとかやっぱそういう海外にいた時に何が一番食いたくなるかって言ったら家系ラーメンやったんで、この家系ラーメンがあるっていうのも本当感動ですし、もうそれだけでももう明日にでも行こうかな。なんか海外で生活してると本当に食ってめちゃめちゃ大事やなっていうのに本当に気づかされるんで、その家系ラーメンが、まあ、こっちではあの値段見たら多分1000円ちょいぐらいで食べれるので、これからバングラデシュの生活の楽しみがまた一つ増えたなという、この海外で食べるラーメンってまた違うんで、まあ、またバングラデシュでサッカー行っていく一つのモチベーションになるなと思いました。まあ、そんな感じで、今回は自分の誕生日の一日を撮っていきました。な感じで最後までいただきありがとうございました。よかったと思ったらチャンネル登録とグッドボタンよろしくお願いします。では失礼します。